どうも、こんにちは。しげちゃんズスタジオのしげちゃんです。れんちゃんです。はい。ファミリーマートのビニール袋をかぶりつつやってます。はい。何するなんかもうあれにするか。はい。これでいいや。はい。これは何かと申しますと、友達が吐いたガムのティッシュ。いらねえよふー。007で持ってきますか。これいい。はい。友達の携帯です。はい、内容見られるっちゅう。見られるっちゅうね。はい。今他の別のね、僕の普通のプライベートのね、友達がね、やってるゲーム、ゴールデンアイ。007のゴールデンアイだよ。スカイフォール。試してます。スカイフォール。これです。でん。はい、ということで、開けていきましょう。はい。説明書。読んどいて。ゴールデンアイ。いや、文字を読めっていうわけじゃない。選ぶ任天堂のカード。ディスク取り扱いに関するご注意と Wii、任天堂 3DS 接続サポートパック。いらねえよ。なんかレンちゃん面白いことして。レンちゃん面白いことして。これは友達の自転車の鍵のキーホルダーの何これもみじまんじゅうのゴミみたいなキー。最後に前回話した友達、他の皆さんのティッシュの家のティッシュは何ですかということで友達の家に来てみたらネピアでしたね。ネピア。僕の言えばスコーティー。はい。どっちが早く小よりでくしゃみできるかっていう勝負しようか。はい。顔つるじゃねえじゃん。別にいいよ。初出しですね、顔。やめとけ。はい、くしゃみ出します。見えるかな。はい、小よりで。これでいきます。よーいスタート。パピヨンとかなしな。ジョーン。はい、俺の勝ち。とりあえず出る前に何やこの動画。くしゃみ出えへんかった。見せない。ごめん。あ、いいじゃん。ここでちょっと一曲。友達のもう無理だよ。これからについての動画を詳しく話して2人で話して次の動画で話したいと思いますので、次の動画またアップロードしますね。ということでチャンネル登録高評価お願いします。じゃあバイバイ。待て、どうしたお前も出たか。じゃあということでバイバイ。バイバイ。しげちゃんでした。れんちゃんでした。言えよ。れんちゃんです。